席が変わったのを見ましたか？あなたは窓辺のお城です。日当たりが良いですか？寝るのにぴったりです。よ、授業開始もしなかった。それは問題です。始めもしませんでしたが、もう疲れています。交尾はどうですか？まあ、夢の国中ですか？覚醒してはいけませんか？目覚めたら寝るときも目覚めます。それはできません。と、本当の共存の美学。それでも今日は私たちの反生存率100%行こう。無理です。